はい。これですね。はい。これのはどうですか？動かしてる感じもありますし、こっちは当たりも少ない感じはちょうどいい。多分あんまりそこ差はないんで、こっちの方がいいんじゃないですか。じゃあもう一枚やらせたら。